Z が出て、まあ、いつものトラストの、まあ、開発をスタートさせて、まあ、タイミングよく最高速トライがすることができて、まあ、ある程度のスピードも出せたんですけど、まあ、そんな中でもう1台納車してもらえるっていう話があったんで、まあ、オートサロンにもともとは1台の予定だったのが、まあ、せっかく2台納車されるんだったら2台飾ろうかなと。で、まあ、せっかく飾るんだったらなんか同じテイストの2台飾るよりはちょっとみんなを驚かせるような、Z にしたいなって思ったのが今回のスタートです。まあ、どんなイメージかって言った時に、今自分の中でやっぱりちょっとスタンスっていうのが、まあ、今更ながらちょっとやっぱりポイントであって、まあ、スタンスでちょっと飾るんだったらそれなりのやっぱ有名な方にちょっと手掛けてもらいたいなと思って、まあ、今回ムーンテックさんにちょっとお願いしたっていうのがスタートですね。まあ初回に会って話してもう即決でなんかプロジェクトがスタートした感じですね。やっぱり僕も本当に根っからの車好きで、チューニング業界って言ったらトラストっていうイメージがあったんで、そんな憧れてる企業さんからのプロジェクトをいただいた時は結構やっぱ自分の中でびっくりしてて、本当に今でもこのプロジェクトもらったことには本当に感謝してますし、貴重な経験もできてすごい楽しくプロジェクトができました。ありがとうございます。はい、今回、エアロの方を、TRA 京都の三浦さんからお願いして、パンデムのフルエアロ、まあ、オートサロンで初公開という形で、まあ、協力いただいて、あと足回りの方は、足回りの方はうちのプルームのサスペンションの方を使用させていただいてまして、でもう一つそのブルームのサスペンションを動かすにあたってエアリフトのマネジメントが必要になりますので、まあ、エアリフトのマネジメントとブルームっていうのでエアサスをワンセットで、もう一つメーガンレーシングさんの方からも協賛いただいて、サスペンションアーム、調整式のアームはメーガンレーシングさんのものが Z には入っています。一応タイヤホイールの方はホイールは今回、トラストとしては初めて、ワークさんにちょっとお願いして、でタイヤもですね、まあ、こちらも初めてミシュランさんの方に、お願いして、今回協賛いただいて、まあ、今までにない、パッケージでやることができました。で最終的に、ボディは、フルラップで、アートファクトリーさんの方で、お願いしてます。正直自分のイメージ以上のものができたと思ってます。まあ言ったらちょっとやばいですねもう本当に初めワイドの CG 見せてもらった時に1アングルしかもらってなかったんで、まあ正直その色から何かちょっと若干不安なところはあったんですけど、まあ今日それがもう全てぶっ飛んだという感じが、本当にもうただ一つやばい、それだけです。その CG のイメージより実写があまりにもかっこよすぎて、ぜひこの車に関しては実車を見てもらいたいっていうのが、まあ、僕の気持ちですね。まあ、とにかくヤバい車が出来上がりました。一応トラストとして、スタンスという、まあ、ジャンル、まあ、シャコタンの、ジャンルの方に少し、進出していこうかなと思ってますんで、まあちょっとねいろいろイベント、まあ、こちらでチョイスはさせてもらうんですけど、いろんな会場で、みんなお客さんの方に今回の車たくさんの方に見てもらいたいと思ってますんで、まあ、その辺はちょっと期待してもらえればと思います。